皆さんこんにちは。イエガーラフト KMT モノカファクトリーの塩見です。いつもご視聴ありがとうございます。本日はお休みをいただいております。お休みの中なんですが、ちょっとねお盆休みまでの間に仕上げなきゃいけなかった作業がかなり多くてですね、駆け込みの、作業なんかもあったので、ちょっと、動画の方配信お休みをしておりました。ですがメンバーシップの方々に向けての、ライディングレッスンを、動画を撮影して編集したいだとか投稿したいだとか、それからサブチャンネルの方で岡山国際サーキットにねブラブラーと一人旅してみた動画を上げてみたりだとか、ここのメインチャンネルの一般動画以外は少し更新をさせていただいたっていうところで、で結局ね2週間近くこのメイン動画メインチャンネルの方がね空いてしまって申し訳ありませんでした。すいません。ちょっとねいかんせん何かこうネタもそうなんですけど切羽詰まった状況の中でなかなかゆっくりと、ネタの撮影ができないという、状況に陥っておりました。すいません。ちょっとね今日は、8月の14日日曜日ということで、まだねお休みをいただいているんですが、前回のタイヤの選択の方法という動画の中で少しね、視聴者の方からいただいたそのコメントも含めて、それからですねこのお盆休みに、サーキット走行されているユーザーの方からの、情報トラブル、解決策っていうところも含めて今回はお届けしていこうと思います。今日も始まります。イエガーラフト KMT ほのかファクトリーブログということで、今回ね前回の続きでちょっとねタイヤの選択のお話とジオメトリーって言われる車体姿勢のお話をちょっと、一般公開で行っていこうと思います。これもねライディングレッスンの中で必要な、ジオメトリーをこう重視するライディングっていうところの、きっかけにエッセンスにもなりますので、メンバーシップの方々も、ぜひこの動画見ていただければと思います。はい。で、先日ねお伝えした要はフロントタイヤの選択はインプレッションの情報だけを鵜呑みにして選択されていませんかっていうお話をさせていただきました。これはちょっとね厳しい言い方をしたかもしれませんが、タイヤの特性を決定するためには車体の姿勢をきっちりと合わせておく必要がありますよという内容の動画でした。で、やっぱりねこうタイヤって同じ120/70/17というタイヤでも、外径の設定はメーカーでバラバラです。同じサイズを履いたから一緒じゃないのって思われている方がやっぱりねこう世の中多いと思われるんですよ。でも明らかに、フロントの外径というのが異なっていて、例えばですね前回情報でお伝えした車体姿勢っていうところでその時ついていたミシュランの、パワー GT ですね、パワー GT の、フロントタイヤ120/70/17のタイヤの、外径が、590mmで、リアの外径が 643mm ということで、それによって、もともと持っていたトレールが、減少し、99.8mm になりましたよというお話をしました。タイヤのね、トレッドパターン、コンパウンドの特性を測る上で、車体姿勢は一定にさせておいてもらいたいんですよ。じゃないと、正確にタイヤの良し悪しの判断っていうのはできません。そして、装着する車両によってもこのタイヤの選定、とってもプラスになる場合とマイナスになってしまう場合っていうのが存在します。今回の、ZZR1400 の場合は、トレールが減少してしまったことによって、直進安定性が著しく落ちました。そしてコーナリング、進入時のフロントのグリップ感がものすごく、薄くなってしまって気迫になってしまって、ライダーが恐怖感を覚えてしまうということで、ご来店されたという状況です。で、私が選択した方法としてはまず
タイヤの選定を、ミシュランから、ピレリの、今回ね、ディアブロロッソコルサ2ですね、コルサ2に変更をお願いいたしました。でそれによってフロントタイヤの外形が、変更、フロントリアのタイヤの、外形が変更になり、そのままの状態でトレールが103ミリっていう状況になりましたというお話を、前回もさせていただきました。でこれに加えもう少し安定性を増すために、車高調機能がついていない、ついていたオーリンズの TTX、リアショックの、自由調そのものを、オーバーホールをして、一緒に詰めるということで2ミリ、リアの、自由調を短く設定しました。これによってトレールが105ミリを、実現することができまして、ライダーにお客様にお渡ししたところとっても乗りやすくなりました、安心感がとっても増えましたというお喜びの声をいただきましたっていう結果です。結果論です。これは、机上の空論ではなく、結果論で物事を、ちょっと今ねお伝えしているというところで、でね、ちょっとねコメントの中で気になるコメントがあったので、これねいい機会なのでご紹介をさせていただこうと思います。はい、例えばですね、フロントフォークにもリアショックにもイニシャル調整機構というのがあります。当社はですねフロントフォークの場合有効ストロークが、120mm、まあ、一般的なね、フロントフォークって 120mm のものがロードタイプは多いです。で 120mm でその中でボトムコーンピースっていうね底付きさせないためのコーンがね大体 15mm ほどついております。なので実際の、有効ストロークとしては 105mm っていうことになりますね。でその 105mm の中で全部を沈み込む側のストロークに使うことができないんですよ。なぜならばまっすぐ走っていて路面のねへこんでるとこですね、低くなっているところを通過するときにはフロントタイヤをブッて一瞬伸ばしてあげる必要があるんですね。伸ばしてあげるためにリバウンド側のストロークが必要になってきます。そのリバウンド側のストロークを確保するためにイニシャルっていう機能がついてるんですよね。で、あのイニシャル調整機能がついてない車両でも初期イニシャルというのはかかっています。だいたいね20ミリとか25ミリとか、そんなね初期イニシャルというのがかかっている状態なので、アジャスティング機能がついてない調整機能がついてない車両に関しても、必ずイニシャルは入っているということを頭に置いておいてもらいたいと思います。で、イニシャルをね例えば、当社のジオメトリーセットアップの上ではフロントを30ミリから35ミリぐらい 1G で沈むようにして、リバウンド側をねその30ミリから35ミリ確保するような形でセットアップするジオメトリーの設定をしております。リアショックに関してはリアのアクセルシャフトの部分で、20ミリから25ミリぐらい、初期でね沈み込むような設定をしております。これも、伸び切り側のリバウンド側のストロークを確保するという形で、基本的なジオメトリのセッティングはそのフロントのリアの沈下量、初期イニシャルの、設定において理想的な数値が出るように設定をしております。これはね当社の、独自のやり方ということで、あくまで参考にしていただければと思います。でそんな中でですよ、コメントがあったんですが、それって簡単な話で、イニシャル調整でどうにでもなる話でしょっていう、お言葉をいただきました。ありがとうございます。でこのねイニシャル調整って確かに、フロントのねイニシャルかけていくと 1G での車高って上がっていくんですよ。抜いていくと 1G での車高は下がっていきます。はい、これで車高のある程度の調整機能がついてるんですね。例えば4輪の世界の車高調整機能付きのリアショックっていうのがね、あリアショックじゃないごめんなさい、サスペンションショックユニットっていうのがよく出てます。でもあのちゃんとした車高調整機能がついてるモデルと、それからねイニシャルをかけることによってブーって車高が上がりますよっていう簡易的なモデルがあります。これはね車高調整機能ではありませんので、あくまでねちょっと参考に聞いておいてもらったらいいと思います。車高調整機能というのはイニシャルではなくてショックの前兆を伸び縮みさせることによって車高の設定を行うことができる機能を持ったショックユニットのことを指します。
なのでイニシャル調整機能で車高の上下をすることは車高調整機能本来の形ではないっていうことをちょっとご認識いただければと思います。で今回ね、車高調整機能とは違ってイニシャルのお話をしていきます。はい。でイニシャルのね、調整をして確かにこのフロントフォーク、フロントフォークの部分でフロントタイヤの外径の差を詰めてトレイルを確保するようにイニシャルをかけていくっていうことは不可能ではないと思います。はい。ただイニシャルをかけて、フロントの車高を上げていけば、当然ですよ、リバウンド側のストロークは減少していってしまう。これは頭の中に置いておいてほしいと思っております。で現実的に今回の、ミシュランパワー GP からピレリのディアブロロッソコルサ2に変更する、この数値と同じだけのイニシャルでトレイルを確保してみようという、まあ要は実験をやってみますね。でそのシミュレートをしてみたのがこちらです。はい。同じようにね、GMD コンピュータークのファットイフって言われるシミュレーターを、使って、ちょっとね情報を上げていこうと思います。フロントタイヤの外径が590mm、リアタイヤの外径が643mm、このミシュランパワー GP を履いていた車両にトレールが、まあ、99.8 なんですよね、 99.8mm で、これを先ほどの、ロッソコルサ2に履き替えたと同じトレールを確保する、安全なトレイルを確保するための、数値を当て込んでいこうと思います。ファットイフでシミュレートしてみました。はい。とてもね優れた、システムになります。フロントタイヤの外径は 590mm 固定、要はタイヤの変更は行いません、リアタイヤの外径が 643mm、これもねタイヤの変更は行っていません、あくまでパワーGP をそのまま使って、セットアップを進めていきますという条件でのデータを作ってます。じゃあ仮に、フロントのね車高を、まあ仮にですよ、イニシャル調整でもいいです、いくつ上げたらそこの数値が、同じになるのかね、ピレリと同じトレイルが確保できるのか、この答えをお伝えします。フロントの車高で20ミリ上げてください。20ミリです。はい。イニシャルをかけて20ミリフロントフォークの 1G での高さが上がれば、このミシュランからピレリに変更したと同じトレールが確保できます。イコール、初期で30ミリから35ミリ、リバウンド側のストロークを確保できていた車両に関しては10ミリから15ミリしかリバウンド側のストロークがなくなってしまうという結果になります。まあそもそもですよ、そもそもそのイニシャル調整で20ミリも、自由調、車高をね上げることができる調整範囲を持っている、イニシャルアジャスターって多分私は見たことがありませんので厳しいんじゃないかなっていう、情報となります。これねちょっとね、あのイニシャルで安易に調整できる範囲では全然ないんですよね。なので、皆さんそのまま乗ってフロントタイヤにこんな感じこんな感じっていうのを感じてしまっている現状があります。イニシャル調整では全く調整範囲を超えて、いますので、調整できないっていう結論ですね。はい。ということで、これねちょっとね、選択としては簡単なんですよ。あなたの乗っている車両に適正なタイヤ銘柄を選択してほしいということで、それをすることで多分ねこのトラブルは消えていきます。はい。ということで、で今回ね、まあこの動画をね配信するきっかけになったこのコメント、ありがたいコメントもそうですし、あとねこのお盆休みの間に岡山国際サーキットを走られているうちのユーザーさんですね、あの既存のユーザーの方が連絡をご来店いただいて、でこの方ね2台 R1 持ってるんですよ。 R1 を2台乗り換えてサーキット走行されてます。で、ディメンションはほぼ同一のディメンションを持っているこの2台で履いているタイヤが違ったんですよ。まだまだねサーキットビギナーでタイム出ていないということで、その時はね
このタイヤを選択されました。これです。はい、これね、もう取り外したタイヤなんですけど、パワーカップですね。ミシュランのパワーカップ、サーキット用のタイヤです。はい、でもう一台の車両にはこれですね、ピレリスーパーコルサ V3SC1 を選択されておりました。ドイツの1207017というタイヤサイズでね、このタイヤでももうね、これそのまま床に置いたまま上げます。タイヤの外径これだけ違います。今ね、下の高さ一緒にしてます。下の高さを一緒にしていて、これだけね高さ違うんですよ。見てわかりますよね。とあとね、ここが違います。ここミシュランのパワーの方がここ立ってるんですよ。すごく角度が私の中では前もね、タイヤのご説明した時にピレリの方がトライアングルに近い形を持ってますよって言ったんですよね。メッツァに比べてよりクイックシャープな動きをするピレリのタイヤの特性っていうお話をしました。それよりもね、このミシュランもっと立ってるんですよ。ここの角度がねすごく立ってます。でサイドエッジがすごくこう立ち上がったようなね構造になってます。でこのねタイヤプロファイルの差っていうのがすごく大きいんですよ。でこの2台の乗り比べをまあしていて、でタイムがねそんなに出てないので、僕には多分ミシュランの良さ、ピレリの良さ、どちらも多分分かんないと思うんでっていうことで、まあ私ちょっとおすすめしてなかったんですけど、このミシュランタイヤを選択されました。で最初は良かったんですよ。乗っていてトラブルそんなになくて最初は良かったです。でここね数ヶ月でものすごくタイムアップをされて、ビギナーの方ですよ、まだサーキット走り始めてもう本当に間が立ってない、ユーザーさんなんですけど、ここでね2分を切ってきましたっていうことで、ご報告いただきました。やっと2分が切れましたっていうことでご報告をいただいて、ただですね、このピレリを、まあ、1台の R1 に関してはブレーキングからコーナーの進入までとっても安定してるんだけど、もう1台の R1 に関してはブレーキングするのがちょっと不安定なんですよねって、進入するのが怖い、ブレーキをこれ以上かけたらフロントがツンっていってしまうんじゃないのかなっていうちょっと恐怖感を感じていて、攻めきれてないんですよねっていうことで、実際この2台の R1 でタイム差が8秒出てるんですよ。同じ R1 ですよね。で8秒出ている、なんでこんなに8秒も差が出ているのかなっていうお話をしたんですよ。でタイムが速い方にはこのスーパーコルサを履いております。タイムが出ないちょっと共感を感じている方にはこのパワーカップを履いていたんですよ。で今回の R1 に関してはこのタイヤ選択の差がその安定性の差になっているんじゃないかなっていうお話をしました。で次回からねこの2台ともの R1 にこのスーパーコルサを、履くような形になるんですが、ちょっとねそのね情報もまた後日お届けしていけたらなと思っております。そして、昨日ですね、もう1台別の新規のお客様来られて、それはね川崎の、SS の 600cc のオートバイだったんですが、この方もね足回りのチューニングセットアップを塩見さんにやっていただきたいということでご来店いただいて、まあ、ナイトロのねショックのオーダーなんかも含めて、お仕事を受けたまわったんですが、まずサーキット走行している時の情報で、まあ、フロントの挙動がちょっと安定しなくてって、それをしっとりした乗り味になるサスペンションにしたいんですよねっていうことで、まあ、ご来店いただいたんですよ。でフロントフォークもまあSFF っていうフロントフォークがついてますので、じゃあそこも手直ししましょうと。でリアショックに関しては今スタンダードなんで、ナイトロンの、レースプロを、装着してバージョンアップしましょうよっていうお話をしたんですけど、現実の車体を見てみるとね、同じこのタイヤがついてるんですよね。まあパワー GP でしたけど、でちょっとごめんなさいって、この車両に関してはこのタイヤは少し相性が悪いかもしれないので、できればスーパーコルサにちょっと変更しましょうねっていうお話で、今回スーパーコルサに変更スイッチをされるということで言われました。でそれもですね、やっぱりねフロントにすごくね挙動の不安定感を感じられてるんですよ。でそれもやっぱタイヤの選択なんですね。でもう一台街乗りでされてる車両にはそれが全くなくて、でなんでその差が生まれているのか、で街乗りされているのはミシュランの
昔から出ているねパワー 2CT っていうタイヤなんですよ。でこのタイヤはとっても安定している傾向にあるタイヤです。なので、フロントはしっくりしていて落ち着いている。でもこのパワーに変えた瞬間、そのフロントに接地感の不安定感が出て、なんかねこう路面を捉えているのか捉えてないのかライダーにきっちりこう情報が伝わってこないという状況の中で、不安を感じたと抱いてたということで、はい、これはねもうまさにタイヤの選択の差なんですよ。で逆にですね、このタイヤが相性いい車両も前回もお話ししました、あります。で、もともと走行がおっとりしている、キャスターが寝ていてトレールが大きめの車体に関してはこういったね、小径タイヤが、特性的にマッチするパターンがあります。これはねミシュランが悪くてピレリがいいっていうことではないんですよ。あくまでその装着すべき、タイヤは車両の基本的な、ディメンションが、持って、選んでしまうっていうところで、情報をお伝えできたらなと思います。なので、インプレッションをねしている、例えば情報があっても車両っていろんな車両使われてるじゃないですか。皆さんが乗られている車両と同一の車両でテストしているわけではないんですよ。なので皆様の車両でそのタイヤ銘柄がピッチリマッチングするかしないかっていうのはやっぱ皆さんで、見ていただくしかない。あとは、こういうねジオメトリに長けた、タイヤの選択ができるお店に、相談してください。これねすごく大切なことになりますので、まずねジオメトリの変化がタイヤによって大きく訪れるということを、頭の中に入れていただくとともに、この2銘柄のタイヤの特性の差、車体姿勢の差はイニシャル調整では詰まりきらないということも、認識していただいた上で今回の、追加動画配信ということで、分かっていただければいいかななんて思います。ちょっとねこれは日本の中でも多分こういうねジオメトリーっていうことを数値できっちりやっている、情報を持っているお店って少ないと思います。多分ね日本でももう本当に限られたショップ、レーシングショップになるかななんて思うんですが、皆様のタイヤ選択の、一つの情報となればこれ幸いに思っております。ということで今回はタイヤ選択の方法、ジオメトリーから見るタイヤの選定ということで、ちょっとね前回の情報と同じく2話にわたってねちょっとお届けしてまいりました。こんな感じでこれからねこのねジオメトリーをね生かしたライディングレッスンということで、足回り屋さんだから言えるこういう特性を生かした走り方ということで、またねこれもメンバーシップの方々に向けてね追加でどんどん配信していこうかななんて思ってます。なかなかねちょっとね仕事の合間に、動画編集やったりするので、なかなかその時間が取れなくて、ご迷惑をおかけしてしまう可能性もあります。このあたりね温かい目で見ていただければと思います。はい、ということでとりあえずねちょっとね夏休みなんでちょっとゆっくりしているようには見えるんですが、でもね今ここ目の前でね CB750F ですね、ホンダの昔のね昔って言ったら申し訳ないですね、1983年の、CB750FC、こちらのね足回りのカスタマイズということで、もともとステムを入れて、足回りすべてスイートナンバー化していた、CB750F なんですが、フロント周りをちょっとリファインして、車体の姿勢をもうちょっと詰めていくということで、今回ねフロントフォークもフロントホイールもブレーキディスクも、ステムキットも全部オールニューという形で、再設定を行っております。これもねまた、情報をお届けできたらなと思いますので、お楽しみにお待ちください。それのね部品も今ねマシングセンターでキャリパーサポートなんかも全部ワンオフで作り上げるような段取りをしております。ということでまたね次回、こんな情報も、お届けしていけたらななんて思います。またこの動画よろしければグッドボタン、そしてチャンネル登録も引き続きよろしくお願いいたします。そしてサブチャンネル、JL クラブチャンネルもよろしくお願いいたします。メンバーシップの方はメンバーシップ限定のライディングレッスン、ライディングスクールへ、ぜひお越しください。はい、ということでまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。
見てね。バイバイ。